大喜利対決を行っていただきたいと思います。なんでそんなことせなあかんねん急におめでとうでいいでしょもう。意中のお相手を幸せにするためのちょっと重いセリフとは、ちょっと家のことでむちゃくちゃちょっと相続税ですごい揉めてるけどよかったら付き合ってくれ絶対なんとかこっちで片付けるから重いもんなそれ相手からこれ重いで相手からでも全部言うってねなかなかないですよ ね, こんなん隠すでしょ。俺の愛はウォーターサーバーの水を変える時くらい重いけど幸せにするよ。おいいですねいいですねだめ人によっては まだもうちょっと重くてもいいんじゃないかなみたいな思う方もいらっしゃるかもしれないですけどね特に水の方みたいな特に水の方って言われて水重いよ